花咲く乙女ですよね。そしてあなたたちがなすべきことのためにあなたの舞台へ。やっぱりあなたは私の憧れです。新宮寺さん、ありがとう。神宮寺か。おのれ、また貴様か。みんな無事か。はい。貴様らどうあっても我の邪魔をするというのか。俺たちは絶対に未来を諦めない。貴様の野望はここまでだ。行くぞみんな。これが最後の戦いだ。帝国歌劇団花組、出撃せよ。了解。私のものよ。守ってみせます。この力で。今こそ正義を示す時。私は戦う。未来を守るために。最後の戦い、行くぞみんな。帝国歌劇団参上。大きいですね。出かけりゃいいってもんじゃねえさ。同意。必ずどこかに隙ができる。でも時間はあまりないわ。ゲントは今も近づいている。やりましょう清十郎さん。私たちが帝都を、世界を守るんです。ああ、必ず守ってみせる。神山君、原案につながる黒い管が見える。どうやらあの骨幹を伝って高魔王の力が原案に注がれているようですわ。まずはあの骨幹を断ち切って高魔王からの力の供給を断ちなさい。了解です。神宮寺の力で救われたようだが、所詮貴様らの力はその程度。高魔王様のお力を授かったこの我に勝てるものか。魔王の力なのか。みんなは、みんな大丈夫か。千秋郎さん大丈夫。まだやれます。よかった、無事だったか。でも他のみんなはどこに。みんな返事をしてくれ。そんな大声出さなくても聞こえてるよ。私も生きてるぜ。アザミも同じく。でもここがどこかわからない。みんな無事なようですが、チリチリになってしまいましたね。この状態でコーマに襲われたらおしまいだ。早く合流しないと。しかしこのまま原案に向かっても同じことの繰り返しだ。どうすれば。神山君、夜叉の時と同じよ。高魔王の力が攻撃を防ぐ障壁になっていますわ。なるほどな。
じゃあまた私がぶっ壊してやるか。ダメだハツコ、それだけは絶対にダメだ。そうだったな、悪かったよ神山。落ち着きなさい神山君。玄庵の障壁を打ち消す方法はあるわ。かつて玄斗を封印した定剣を使った絶海の儀式、北斗七星の陣を行います。北斗七星の陣、10年前のあの戦いのように玄斗を封印できれば、流れ込んでくる高魔王の力を遮断して玄庵を無力化できるはずですわ。でも封印に使うお母さんの剣、定剣は玄庵に奪われたままです。定剣は破壊と混乱を呼ぶものではなく、平和と未来をもたらすための剣。その時が来れば必ず定剣は力を貸してくれますわ。あなたのお母様が剣に込めた思いを信じるのよ。はい、やりましょう。玄斗を封じ込めれば私たちの勝ちです。決死の戦いでも、ちゃんと生きて帰る。そうね、必ず帝劇でまた会いましょう。燃えてきたぜ、帝国歌劇団花組の力を見せてやる。行くぞみんな、これより北斗七星の陣を展開する。玄斗をもう一度封印し玄庵を倒すんだ。了解。北斗七星の陣を行うためには7つの星を作る必要がありますわ。この地で霊力を増強できる場所、特異点、そこでみんなの霊力を爆発させるのよ。7つの特異点、まずはそこを目指せということか。そことどめ、行きます。行け、みんなの思いを剣に込めて。この北斗七星の陣で定剣がお母さんが力を貸してくれるまで、私絶対に倒れません、負けません。あれは幻だったのかもしれないが、日向さんが言っていた平和な未来を作るために、みんなの笑顔を守るために定剣を作るんだと。日向さん、俺も信じます。あなたの思い、あなたの願いを。どうした、帝国歌劇団、逃げ回っているばかりでは我には勝てぬぞ。行くぞさくら、帝剣を日向さんの思いを取り戻すために。はい、お母さんが願った未来必ず私が守ってみせます。そこだ。汚れのところにいられても攻撃できるか。そして空中の敵も簡単に倒せるね。この辺りの敵は倒したようやな。あった、あそこが得意点や。雨宮さん、その場所得意点で霊力を集中させてください。ここが得意点、確かに何か強い波動を感じる。行きます、北斗の星を輝け。得意点での力の解放を確認しました、成功です。この光の柱は、これが北斗の星か。聖獣郎さん、早く次の得意点へ。私は絶対にこの光を守ってみせます。分かった、頼んだぞさくら。このどそれ遅い、この箱です。クラリス、無事に合流できたな。一つ目の得意点は活性に成功した、次はここだ。はい、任せてください。私の力で
未来を紡ぎます。神山さん、今まで私は何かを成すためなら命を懸けても構わないと思っていました。でもヤシャとの戦いで力尽きた時、初めて死にたくないと思ったんです。フラリス、一網打尽です。いや、二刀両断、もう大丈夫。見切れるか。あの、皆さんヘッドホンつけてます？見切れるか。右カートラと左カーレ、クラリスとアザミがそれぞれ喋りますよ。もう花組のみんなと過ごせないかと思うと、私涙が止まりませんでした。誰にもこんな思いをさせたくない。だから私は戦います。向こうにゲンアンいるな。みんなが笑顔で生きていく世界を、それこそが私の戦う理由です。そうだな、仲間を大切にすることを、特にクラリスは。それこそ帝国歌劇団が守るべきもの。なるほどね。クラリス、絶対に勝利するんだ。はい。これでも食らえ。よっしゃ、私の力を未来のために。成功や。得意点が解放されたで。神山さん、ここは任せて、早く次の得意点へ向かってください。わかった、頼んだぞクライス。行くぞ。壁走りの跡がむずいんだよね。アザミ、待たせたな。お、アザミですね。聖十郎、一つ目の得意点は活性に成功した。次はここだ。承知、アザミに任せて。勝利は必要。いざ参る。ねえ聖十郎、帝国歌劇団に来てよかったと思う？こんな時にどうしたんだアザミ。こんな時だから行きたい。花組の隊長になってよかった。望月流忍法奥義、武装を攻めて。アザミ、いっぱい頑張る。もちろんよかったよ、みんなとアザミと会えた。温かい言葉だね。アザミも帝国歌劇団に来てよかった。聖十郎に巡り会えてよかった。花組と聖十郎のおかげでアザミは本物になれた。自分の道を信じることができた。聖十郎がアザミを本物の忍者にしたんだな。だから帝国歌劇団は絶対になくさせない。原案相鉄になんか負けられない。ああ、その通りだ。人々の未来への道を守るため、俺たちは絶対に勝つ。これで終わりだ。甘い。敵の殲滅を確認、得意点を見つけ出して聖壇を立ててください。アザミにお任せ。成功や。得意点が解放されたで。この星はアザミが守る。だから聖十郎は早く次の得意点へ行って。わかった、アザミ、ここは頼んだ。残るは5カ所か。花組が一人一つの星団を作るとしたら、7つの得意点を輝かせることは数的に不可能だ。あの光、あれは北斗の星か。でも一体誰が。ベルリン歌劇団参上。得意点に到着、聖壇の構築に成功しました。エリスさん、マルガレーテさん、よくご無事で。我らベルリン歌劇団に敗北はないと言いたいところだが、あの不思議な光が力を貸してくれなければ危ないところだった。とても強く気高い光だったよ。助けられたな。
助けられたって今日は随分素直に認めるんですね。あるのはただ使命、過激団として誰かを守るという意志だけだ。エリスさん。はいはい、偉そうな演説を聞いてる場合じゃないです。早く次の得意点へ急ぎなさい。ああ、わかった。よし、俺たちは次の得意点に向かうぞ。それ逃がすよ。コーマなんざぶっ飛ばしてやる。ハツコ、待たせたな。準備はいいか。バッチリだぜ、神山。ついにハツコちゃんの出番だな。よし、では行くぞ。三つ目の得意点に向かう。ここでやらなきゃ女が廃るぜ。まあ神山、あんたと初めて会った頃、私たちすげえ弱かったよな。天ダメだった私たちが頑張れたのはあんたのおかげだと思う。でもそれだけじゃねえ。帝都の人たちにもすごく支えられてきたんだ。よっ、一緒に行こう。それ甘い甘い。失敗しても落ち込んでも頑張れって応援してるって言ってくれた。そんな温かい思いに見守られて私たちは強くなれたんだ。だから私にとって帝都に住むみんなは家族だ。守んなきゃいけねえよな。命張ってでもよ。遅い。その汚れのところにハツホ行かなくていいよ。無理すんな。命張ってるな、やっぱ言葉通り。これでどうだ。もうちょい、もうちょいや。時間がない。早く7つの星を完成させないと。あの光はもしかして。ロンドン歌劇団参上。アーサー、ランスロットさん、まさか来てくれるなんて。さくらたちがこんなに頑張ってるのにじっとなんてしてられないよ。ここの得意点は僕たちに任せてくれ。騎士の誇りにかけて守り抜いてみせる。ああ、わかった。任せたぞ、ロンドン歌劇団。闇を切り裂く神速の刃、縦横無尽嵐。やっぱアザミだ。殲滅率 100%。 得意点はどこや。おそい。よっしゃ、任せろ。これで5つの星が揃った。残るは2つ。神山、ここは私が守る。てめえは先へ進め。分かった、ここは頼んだぞ。発走よっ、行くぞ。次は私ね。待っていたわ。アナスタシア、頼む。分かっているわ、神山。任せてちょうだい。未来をかけて星よ輝け。待たせたな、神山。上海歌劇団参上。シャオロン、ユイさん、真打ちは遅れてやってくるってな。上海の竜、歌劇に登場だぜ。6つ目の星は私たちに任せて。帝国歌劇団は最後の一つを。助かる。みんな先を急ぐぞ。コウマ王を決して復活させない。絶対に私の手で止めてみせる。アナスタシア、あまり熱くなるな。判断は誤るぞ。ありがとう神山、分かっているわ。いや、いつだってみんなが私を
温かい光で照らしてくれた。帝国歌劇団は世界を守る光、強くて優しい、なくてはならぬものよ。私もその光になりたい。だから死ぬつもりなんかないわ。ふん、それ、これで終わりだ。大丈夫か。お前たち本当に強くなったな。ありがとう。最高のライバルがいてくれたおかげさ。言っておくが、主役を譲るのは今回だけだからな。行けよ。そして帝都を救え、帝国歌劇団。行くぞ。アナスタシア、君は光だ。帝劇に来たあの日から君はずっと帝国歌劇団花組の仲間なんだから。総主力と、そっ、ガラキオ、これで全部吹き飛んじゃえ。敵の殲滅を確認、得意点を開いてください。星よ、答えて。待っていなさい、ゲン。この星の力であなたを必ず。これで6つ。そしてシャオロンたちか。神山、待たせたな。こっちは準備完了だぜ。ああ、スミレさん、聞こえてますか。7つの星を作ることに成功しました。任務完了です。私を置いていくなんて絶対に許しませんわ。お願い、待って待って、私を一人にしないで。大丈夫、いつかきっと、いつかきっと私たちはまた出会う。スミレさん、俺たちの思いを、未来を繋いでください。ありがとう、みんな。行きますわよ。今こそ輝け、命の星を。北斗七星の陣。